まあ素直に、J1 のガンバさんに勝てたことが一番嬉しいです。もうそれだけです。まあ、もうスカウティングを見させてもらって、まあ、彼はスピードがあるんで、そこのお客カウンターというか攻められるのが分かったので、そこは非常に我々が狙った戦術をしっかり決めてくれたというところだけです。なので裏に抜けるのが得意な選手なので、その彼のストロングを生かしたい。前の3人は裏に抜けるのが得意な選手なので、ストロングを本当に生かして、なんとかガンバさんに0-0の時間を増やしたいというところがあったんですけど、まあ、運よく早い段階で1点取れたのは非常に我々にとったら非常にアドバンテージだったと思います。いや、単純に我々ボールを持たれるのはもう間違いなくクオリティの問題もありますし、そのための5-4インチという部分で、本当にストロングを生かしたいシステムで臨ませていただきました。まあ、その中でオウンゴールというのは、ゴールが見えたら今日打とうという話をしていたので、勇気を持って打ったことが運があって2点目につながったと思います。ただガンバさんがやっぱあそこまでハイラインというか、我々の陣地にセンターバックもサイドバックも上げてきた中での逆のスペースをうまくついていきたいというのが最初から狙いだったので、そこがうまく、はい、こうそうしたと思います。まあ、コーチナイトができて、J1 さんと何回か対戦したさせていただいたんですけど、昨年は A 調整で、負けましたし、その前は福島さんに、1-2 の敗戦をしていたので、なんとかその経験値を生かしながら勝てたということは非常に、コーチナイトの歴史に新しい1ページを本当に刻んだなと思います。その選手11人だけでなく18人、ましては、メンバーに入れてないバックアップメンバーも含めて、まあ、日々、厳しいトレーニングを積み重ねた結果だと思うので、本当に新しい1ページを、選手が刻んでくれたと思います。技術的なところはやはりこう一丁一短で差を埋めることができないという部分は選手にも話していて、ただサッカーにかける思いだったり、ここを90分走り切るとか、そのサッカーの一番のベースの部分、我々はサッカー好きで J3 を目指しているチームだからこそ、臆せずチャレンジしていこうという部分で、選手が本当にたくましく最後まで諦めずに粘り強く戦ってくれた結果だと思います。ありがとうございます。こちらで吉本監督の会見終了とさせていただきます。ありがとうございました。ありがとうございました。